山形巻直販。8月の情報をお届けします。奈良巻が人気で、薪ストーブや焚き火に最適です。乾燥薪と未乾燥薪があり、用途で選べます。乾燥薪はすぐ使え、未乾燥薪は自分で乾燥用です。山形巻直販では、さまざまな広葉樹ミックス薪も販売しています。8月の冬支度キャンペーン。大変お得な薪定期便予約受付中です。山形巻直販で検索お願いします。